Marvelous. I was bewildered. I was impatient. I felt overwhelming disappointment with myself and anger at my own weaknesses. Thanks for worrying about me. And thanks for reminding me to look up, not down. From the strict yet kind instructors who diligently taught us, to the people we met as we traveled across the country. Rend night's silent veil and reveal unto all the beautiful world! All I could do was endure the torment of my own sense of powerlessness and bottle up the feelings I could do nothing about. Not. So you've finally woken up. You're... And I wish it were, but this is no dream. This is reality. Cold, cruel reality.
and you're going to need to hurry up and accept that because you haven't got time to waste. His core's been damaged, which means he's not going anywhere anytime soon. So you're going to need to protect yourself, Ashen Awakener. Ashen Awakener? What are you talking about? Wait. What's going on here anyway? What is that thing? Wait, never mind that. What are you? Ugh, knock it off. How am I supposed to answer anything when you keep bombarding me with question after question? You're a chosen one. Chosen by a fragment of the ancient Great Power. Great Power? That's right. Those fragments were the origin of the great knights that appear in Erebonian legends. At times, they protected people from harm and disaster, while at others, they were the cause of harm and disaster themselves. And the being in front of you is one of them, a divine knight known as the Ashen Knight. The Ashen Knight? Valimar? Wait. I remember when I called him. You got it. You've known that name for a while by now. But he's not the only Divine Knight that's active. The Noble Faction has one under their control, too. That one is known as the Azure Knight, or Dean. Remember? That's the one you fought and lost against. Why did it come to this? Why did everyone crawl? He had me fooled, too. How could I have known that irresponsible playboy was the Azure Knight's Awakener? He's obviously had plenty of experience piloting it, too. Hey, get up! You can hear me, right? Take me back to Trista! Take me back to my classmates! You're wasting your time. His core was heavily damaged in the battle with the Azure Knight. Didn't I just tell you that? And despite that, he strained himself flying all the way out here afterwards. Even when he was barely hanging on, he prioritized your recovery over his own. You exhausted yourself during your first synchronization with him, you know. Damn it! This must be somewhere in the Isengard Range, on the northern side of the Nortia province. I'm surprised you were able to work that out just from a glance. I guess that's what happens when you're raised in the mountain. Hey, where are you? Thank you.
一通りの装備をなくしてしまったみたいだな。魔獣の気配もある。気をつけて進んでいくとしよう。終了。先に進もう。みんなはどうなったんだ。ちょっと、このまま進んでいけば峡谷を抜けられそうだな。ねえ待ちなさい。あんなところに彼を置いてくつもり？なんとひょっとして怒ってるわけ？別に、こちらの意思を無視して勝手なことをしてくれたと思っているだけ。あの場合は仕方ないでしょ。あそこで離脱しなきゃ、あんた確実に死んでたわよ。下手すれば彼まで失うところだったんだし、感謝してほしいくらいだわ。もういい。とにかく一刻も早くみんなの元に戻らないと。このまま尾根伝いに降りていけば街道に出られるはずだ。無駄だと思うけどね。あれからかれこれ1ヶ月は経ってるし。なんだって、バカなことを言うな。そんなに立っているわけが。だから言ってるじゃない。いい？初めての動機であんたが消耗しきっていたの。それこそ下手すれば命に関わるくらいにね。それはたかが一月程度で歩けるまでに回復できたのは彼、灰の鬼神のおかげ。わずかに残っていたマナを全部あんたの回復に当てたのよ。ちなみに私も付き合ってあげたんだからね。お礼を言われるならまだしも恨まれる筋合いはないっての。そんな、あれから1ヶ月だって。士官学院のみんなは一体。あ、ちょっと、行くぞ。へい、俺の番だな。戦闘終了。あんたね、少しくらい落ち着いた方がいいんじゃない？よし、これで大丈夫だ。
ねえってば。今更だが聞いておく。君は一体何者だ。どうしてそこまでいろいろなことに通じている。まさかこの後に及んで普通の猫とは言わないよな。そういえば言ってなかったわね。私はいわゆるスカイマってやつよ。ヘクセンブリードをサポートし、使命の手助けをするね。魔女、帝国に伝わる伝承の一つか。大いなる騎士といい、まるでおとぎ話の世界だな。事実は小説よりもってね。まあ信じたくなければ別に構わないけど。こうして話までしている以上、今さら疑う理由もない。要するに君のご主人、つまりはそういうことか。まだまだ新米だけどね。それとどちらかっていうと私の方がお目付け役ね。事情があるのはみんなうすうすさしていたけど、委員長が魔女、突拍子はないけどしっくりくる言葉ではあるな。ん？どうかしたの？いや、なんでもない。とにかく先に進もう。
トア会長や他の生徒も無事だといいが。せい！デートにいたエリゼ、公女殿下。ここは。やっぱり見覚えがある。以前ユン老師に連れてきてもらった場所だ。それって確かあんたの剣の師匠っていう？ああ、ユン・カーファイ老師。八葉一刀流を開いた剣仙とも呼ばれる人だ。この辺りは5年くらい前に老師に修行で連れてこられた俺の故郷ユミルから数時間ほどの場所だったはずだ。まあよかったわね。なんとか日没までに人里にたどり着けそうな感じじゃない。ああ、急い到着したらすぐにでも状況を確かめてみないと。この地響きは、この気配、近づいてきているのか。まさか。知っているのか。暗黒時代の魔道のゴーレム。すさまじ、どうしてこんなところに。くっ、一旦逃げるわよ。生身で戦って勝てる相手じゃないわ。そうかもしれない、だが引くわけにはいかない。あんたね、ただでさえ本調子じゃないでしょ。そんなのは知ったことか。ここを乗り切らない限りみんなのところには戻れない。だったら全力で立ち向かうまでだ。俺の番だな。俺の番だな。タッ！マイル。ないのか。くそ、あと少しでユミルだって言う。もう、だから言ったでしょ。下がりなさい。セリーヌ。やらせるかよ。これってオーバルアーツ。くらえ、エクスクルサイド。なんとか間に合ったみたいだな。とにかく無事で何よりだ。ええ、本当に
急いだ甲斐がありましたね。リーンさん、お怪我はありませんか？アルフィン殿下、トバルさん、それにリーン兄様。大丈夫ですか兄様？はあ、こんなに憔悴しきった様子で。この子はエリゼ。嘘みたいだ。まさかこんなところで会えるなんて。兄様、今は喋らないでください。手当てをしてからすぐにユミルへ。よかった、本当に無事で。でもどうしてここに？その時、薄れゆく意識の中で俺の脳裏には声が響いていた。鋼鉄のように重々しくも、どこか懐かしい呼び声が。それはまさしく俺を運命の螺旋へと誘っていたのだ。何時力を求めるか。セリーヌか。それにやっぱりこの部屋。温泉郷ユミル、また帰ってきたんだな。少しぼんやりしているけど、じゃあ峡谷でのことは。何よ、寒いわね。って、あんた目を覚ましたんだ。ああ、ついさっきな。そちらも無事だったか。
まあね、ついつい二度寝しちゃったけど。エリゼ、その、おはよう。って、そろそろ昼になりそうだけど。兄様、目が覚めたんですね。本当によかった。デートがあんなことになって、兄様も行方がわからなくなって、私エリゼ、すまない、心配をかけてしまったな。無事でいるって。お帰りなさい、兄様。ありがとうな。朝からお暑いですわね。姫様。おはようございます、リーンさん。エリゼも。ああ、お邪魔させてもらってるぜ。アルフィン殿下、トバルさんもやっぱり夢なんかじゃないんですね。もちろん現実ですわ。抱きしめたエリゼの感触が何よりの証拠じゃありませんか。もう姫様。まあ、目を覚まして何よりだ。どうだ、体の調子は。どこか痛むところはないか。お前さん、あれから一晩眠りっぱなしだったんだぜ。ええ、とりあえず大事はないみたいです。トバルさん、助けていただいてありがとうございました。なかなかいいタイミングだったわね。一応お礼を言っとくわ。どういたしまして。とにかくお嬢さん方を泣かせずに済んで何よりさ。トバルさん、父さん、母さんも。
外は冷えますから、温かいミルクをご馳走しようかと。ああ、お構いなくって言ってるんだけどね。私はここの湯気に当たってるだけで十分だわ。そういうわけには。何せ兄様を救っていただいたご恩がある方でもありますし。別に私が言ったんじゃないわよ。なんだか勝手にそう受け取ってるみたいで。でも本当、恩人とか言うのはやめてちょうだい。どっちかっていうとあんたには借りもあるわけだし。借り？あっ、なんでもないわ。いい感じにぬるめてあるし、ありがたくごちそうになるわね。
戦に危害を加えようとして連れ込んだわけじゃないわよ。あんたが試しの扉に中途半端に反応していたからじれったくなったというか。本来関係ない人間は襲わないんだって。その証拠にあの子を前にしても微動だにしてなかったでしょ。今にも散々怒られたし悪かったと思ってるわよ。とにかく私セリーヌさんには本当に感謝しているんです。里にいらっしゃる間はお世話させていただきますから何でもおっしゃってくださいね。いや本当お構いなくでいいから。それとなんというか、はあ、比べたらだいぶ顔色もいいみたいですね。そんなとんでもない。素晴らしい温泉に風情ある雪景色、ルシアおばさまのお料理も絶品ですし、この上なく堪能させていただいてますわ。さすがは我が親友エリゼが生まれ育った場所ですね。予想外のサプライズでリーンさんとも会えましたし、お、セリーヌさんなんていう喋る不思議な猫さんともお知り合いになれました。できればリーンさんが乗ったという灰色の騎士にも会ってみたいのですけど、今は眠っているのでしたっけ？いつ目を覚ますのかしら。セドリックと朝ちょっとした喧嘩をしたんです。夜には仲直りしようと思っていたのにあんなことになってしまって、私
とうございます。もう大丈夫です。その私よりも妹さんに優しくしてあげないと。せっかくの兄弟水入らずの機会、横取りしてはエリゼに悪いですし。なくて、ああもうリーンさんはずるいです。やっぱり私もリーン兄様と呼ばせてください。とにかくお前さんを無事に助け出せてよかったよ。お嬢さんや皇女殿下も随分心配していたしな。ああそれなんだが、実はお前さんの場所は俺が突き止めたんじゃなくてな、一昨日俺のアークス宛てにいきなり通信があったんだ。一方的にお前さんのいる場所を事細かに教えてくれて、そのまま切れちまってな。念のため調べに行ってみたら、案の定お前さんがいたわけさ。見当もつかないな。聞き覚えのない声だったし、いや、どこかで聞いたことがあったようななかったような。まこっちの方はこれ以上考えても仕方ないか。今はまさに起こってる内戦の方が問題だろう。Thank you.
ここなら釣れそうだな。うん、ここなら釣れそうだな。失礼します。その兄様がこちらへお入りになったと聞いて、せっかくですのでご一緒させていただこうかと。普通です。兄様もいろいろあってお疲れみたいですし、せめてお背中を流させていただきます。私も露天風呂は久しぶりで。とても酒豪でいらっしゃいましたからね。お父様まで付き合っていたのはどうかと思いましたけど。
本気でおっしゃってるんですか？資格って何ですか？そんなもの一体誰が決めるって言うんですか？守ってほしいとか恩を返してほしいんじゃありません。優しくしたり気遣うことに貸し借りなんてあるわけない。ただ兄様が好きだから、父様も母様もユン老師も七組や他の皆さんも、きっと私だって資格がないなんて、そんなこと言わないでください。そんなの兄様が気づいていないだけです。兄様は大切な人たちのことを、そんなにどうしてそれと同じくらい兄様を思っている人たちがいるとわからないんですか？思い出してください。兄様、別れる時、七組の皆さんが士官学院で過ごして手に入れたものでしょうから少しだけ七組の皆さんが羨ましいですけど。お邪魔するわよ。どうしてここに？トバルさんに聞いて様子を見に来たんです。私にもリーンさんを元気づけるお手伝いができればと思っておかげでいいシーンに巡り合ってしまいました。はあ、よく言うわね、タイミングを見計らってたくせに。見ていたんですか？どうやら私など必要なかったみたいですわね。身も心も開き合って分かり合う、これぞ兄弟愛というものかしら。焼けてしまいますわね。
リーンさん、お風呂で固いことは一個なしです。というわけで、私にもお背中を流させていただけませんか。これをきっかけにリーン兄様とお呼びできるかもしれませんし。もう姫様、そのこれまでのいろいろよ、エマにも言われてたけど、人間の気持ちとか機微なんてのは今一つ分かんなくてね。でもまあちょっと無神経だったかもしれないわ。
ね。俺の番だな。急ぎましょう。エリゼ、大丈夫か？兄様、はい、どうかご心配なく。ラブラブだね。胸焼けしてくるわ。こちらの先生ですね。行くぞ。決めるぞ。行くぞ。さてと、一丁やるか。こいつは効くぜ。リベリオンストーム。なんとかなったか。こちらの先俺の番だな。出番だな。よし、これで大丈夫だ。こちらの先生。マイ。よし。行きます。俺の番だな。よし、これで大丈夫だ。くれたら厄介です。急ぎましょう。
を引き締めた方が良さそうね。怖いぞ、気をつけろ。マイル、行くぞ。オーバーライズ。ジャン、無名を切り裂く戦火の一刀と、はあ、愛の騎士バリマール。目標は前方、魔鋼兵。承知した。ただし活動可能時間はおよそ300秒程度、心してかかるがいい。こいつが灰の鬼神、トリスタの防衛戦で活躍したっていう代物か。本当に兄様が動かしているんですか？エイゼ、トマルさん、ここは俺が引き受けます。
いたら下がってください。わかった。お嬢さん、ここは危険だ。一旦離れるぞ。はい。太刀を一刀流、無手の方。さあ、行くぞ。さあ、準備はいい？それはまだ早いんじゃないかしら。この声はまさか。プリアノス。テートだ。こんにちは、リーン君。テートのブティック以来1ヶ月半ぶりかしら。こいつは鳥が喋って。ビータにクリアノス、よくも抜け抜けと現れたわね。いいえ、こう呼ぶべきかしら。結社ミクラウヘビの第二使徒、青の深淵ビータクロチルダ使徒。結社の最高幹部か。セリーヌも久しぶり。妹さんと遊撃士さんとはお初にお目にかかるわね。グリアノス越しで失礼するわ。ミスティ、いえ
クロチルダさん、どうしてここが分かったんですか？こちらも君と灰の騎士の行方を探していたところでね。内戦が始まってから1ヶ月動向を追っていたんだけど、この地の魔公兵の稼働を感知してやっと居場所を突き止めたってわけ。うかつだったわね、こんなに早くバレるなんて。クロートの一騎打ちもこっそり拝見させてもらったわ。初めて乗った割にはよく頑張ったみたいだけど、正直実力差としては大人と子供の戦いだったわね。クロウとあの青い鬼神は今何をしているんですか？士官学院のみんなはあれからどうなったんだ？兄様。クロウはいろいろと忙しくしているみたいよ。青の騎士、貴族連合のジョーカーとしてね。でも残念ながら君のお仲間のことは知らないわ。あの子もエマも身を隠しているみたいだし、そんなに知りたいなら。この音、銃声か。あら、早かったわね。アルバレア公の雇った両兵部隊、皇女殿下の身柄の確保も時間の問題かしら。両兵がユミルに。姫様が。やってくれたな。そちらの動きについては私は無関係なのだけど。でも急ぐといいわね。一生懸命走ればなんとか間に合うかもしれないわよ。急ぎましょう。
威嚇の可能性もある。冷静に、迅速に行くぞ。間に合うかしら。奇獣の音。里に火が。かなりのランクの弾が入り込んできてるのか。姫様。父様。息がある。男爵閣下は生きてるぞ。待ってろ、すぐ応急処置を。こっちも気を失っているだけみたいよ。ええ、先ほど当て身を受けてしまっただけです。おば様、しっかりしてください。父様、母様。兄様、よかった。
兄様。すまない、エリゼ。俺はまた自分を見失って。いいえ、いいえ。兄様はちゃんとこうして戻ってきてくれました。それ以上に大切なことなんてありません。エリゼン、すまない、本当に。おば様、大丈夫ですか？おば様、はい、おば様たちのおかげです。本当に、なんてお礼を言っていいか。やれやれ、こっちは平気そうね。ドバルさん、父様は？応急処置はしたが、それでもかなりの重傷だ。すぐにでも治療できる場所へ運んだ方がいいだろう。そんな。父さん。やれやれ、先走ってくれたものだわ。一応心配になって様子を見に来たのだけど、しかしアルバレア公も面倒なことをしてくれるわね。よっぽど開演校を出し抜きたいんでしょうけど、さすがに切削だったわね。人ごとみたいにそう怒らないで。お詫びと言ってはなんだけど、今後片付けをしてあげる。さあ、お眠り、坊やたち。母の腕に抱かれて愛の沼へと沈みましょう。山を下りなさい。アルバレア港にはユミルに異常なしとの報告を。はい、ママ、うん、ミスティさん、油断しちゃダメよ。この女はそんなに甘くないわ。目標を補足しました。エリゼ殿下。しまった、新手がダメね、君たち。お姫様たちから目を離すなんて、ナイトとしては失格よ。話してください。拘束完了しました。第一、第二目標と認定、任務達成と判断します。なんだお前は、一体どういうつもりだ。それにその人形はミリアムってこのあれと同じだが、あんたが連れてきたってことは結社の執行者ってところか。質問の意図が不明です。この子は結社の一員じゃないわ。とある筋から貴族連合へ送られた裏の協力者といったところね。帝国
解放戦線に西風の旅団、そして我が見喰らう蛇と同じく。やばい名前を次々と。さしずめ、私は意地悪な魔女。この子は案内人の黒ウサギといったところかしらね。それごと。クロチルダ様、撤退の指示を。この地にとどまる理由はありません。ええ、行きましょう。すでに物語はあがいて、苦しんで、幾多の試練を乗り越えて、青の騎士の待つ舞台に見事たどり着いてみせなさい。楽しみにさせてもらうわよ。待っていてくれ、二人とも。絶対に、絶対に取り戻してみせるから。何が見えるかね。これは開炎光、それに青の騎士殿。どうかね、ルーファス君。遥かな高みから地上を見下ろすというのはなかなか愉快なものだろう。それが勝利の決まっている戦場の空ともなればなおさらに。いえ、私ごとき若輩者にその余裕はとてもありません。今この時も地上は戦火と硝煙の匂いに満ちている。それを思えば領民たちのことが気がかりでもありますから。その若さで何とも思慮深いことだ。さすがはアルバレア公自慢のご子息といったところか。お父上も君の働きぶりにさぞ鼻の高い思いをしていよう。もったいなきお言葉。未熟な身ではありますが、主催たる閣下の期待に添える働きをさせてもらう所存です。頼りにしているよ、貴族連合軍総参謀殿。混乱にあえぐ民のためにも我々は力を結集し、迅速に戦を終結に導かねばなるまい。今後の戦略はまとまっているだろうね。帝国全土の支配率は今や6割に達しています。ですが未だ正規軍も5割の戦力を残している状況。残存する機甲師団を東西でいかに分断するかが今後の鍵となるでしょう。結構。そのための君であり、機甲兵部隊というわけだ。オーレリア将軍にオーレス准将、両方軍切っての英雄たちもいる。歌姫殿や多くの協力者たちも我々に力を貸してくれている。勝利は目前、そう思わないかね。どうだかな。言っておくが、鬼神だって万能じゃない。ガレリア要塞を消滅させちまったクロスベルの神器だったか。
あそこまでの非常識な力はさすがに持ち合わせていないしな。我らが騎士殿は随分と謙虚なことだ。まあ今はクロスベル方面とわざわざことを構える必要はない。ギリアス・オズボーン、愛おしくも忌まわしき我らが宿敵はすでに当面は帝国という器を濁らせてきた泥水を徹底的に貴族による支配というあるべき姿を取り戻すためにもな。御意に。そうそう、もう一人の騎士についてだが、そちらもなんとか引き込めないか策を講じているとこ、しきたる君にも協力してもらうかもしれない。ま、考えておいてくれたまえ。了解だ。そう言わんばかりの顔だね。まあな。鉄道憲兵隊に情報局、正規軍以外にも厄介な連中がいる。赤き翼も取り逃がしちまったし、それ以外にも動きがありそうだ。あんたの弟もそうだが、甘く見ない方がいいんじゃねえか。せいぜい公爵家の気骨を見せてもらうだけさ。我が弟もそれくらいは心得ているだろうしね。それに、それを打ち砕くための諸君だ。そうではないかね。だが、これも戦場の常。まあ、せいぜい派手に盛り上げさせてもらいますわ。私たちはあくまで一時的に協力するだけですわ。美しき花火が存分に見られるといいのだが。まあ、ほどほどに手を貸してやる。確かに、この化け物ども相手じゃ万が一もありえねえか。そういうことだ。獅子戦役の再現、裏側の方は君たちに任せた。相手は子供たちに赤き翼、そして遊郭の若獅子たち。それでは存分に心ゆくまで盛り上げてくれたまえ。傷が流す
ユミルに残された爪痕は思いのほか小さい被害で済んでいた。両兵の部隊が少人数だったこともあり、幸い犠牲者も出ておらず、里の住民たちは翌朝から早速片付けを始めていた。だが俺の父シュバルツァー男爵は意識不明の重傷を負ってしまい、なんとか危険な状況は脱したものの、しばらくは経過を見守る必要があるとのことだった。そんな中、
それには及ばぬ。完全な再起動までには今しばらくの休眠を要する。了解した。休眠前の状況との差分を感知。同行者約1名の波形が消失。何らかのイレギュラーが発生した模様。契約時の協力者たちを指す言葉と推定。波形確認。青の起動者以外3方向に分散している模様。いずれも生体反応に異常なし。地理データベースと照合。南東ケルディック方面に3名、北東ノルド方面に3名、南南東レグラム方面に3名、以上計9名。それぞれ波形の乱れは見られない。よかったな。まさかこんなとこで無事がわかるとはな。たく、男のくせにそのくらいで泣くんじゃないわよ。ただし再びマナを使い切ってしまうが、
致した。残存するマナを展開。